試合が流れた分ですね、伸びたというふうにいいように捉えてしっかり調整はしてきたと、キャッチボールからしっかり確認しながら投げるよう意識したスクイズをしてきました。1点先制です。ここでボール2から谷地決めましたね、ストライクを取りに来るというところで、これはまあ新庄野球という感じで、もうスクイズスタート切ってましたもん ね、セーフティーではなく、今日3番に谷地を置いて早速谷地選手